いらっしゃいませ。おはようございます。はい、ではお待たせしました。はい、どうぞ。これここに決定しました。アイスとか食べに来て。あれ。私もまかないします。素敵。きび醤油かけます。きび醤油かけます。美味しい。これと普通のお醤油混ぜる。混ぜると美味しい。はい、ありがとうございます。どうぞいらっしゃいませ。トマトでございます。どうぞいかがでしょうか。ありがとうね、お兄ちゃん方ね。ありがとう。さあ、抹茶でございます。はい。もう純生ボタン。もう一旦。はい、お姉さんも食べますよ。北海道の爆ウニ。さあ、生のボタンエビも。お昼を食べてちょうだい。どうやって噛むの？さあ、抹茶で。さあ、いかが。
Thank you. 初めて見た俺。はい、お待たせしました。はい、500円になります。いや、もう最後だから。พอเปิดฝาก็ใช้ได้ お
わっちゃったんですけれども、食べ歩き。もう終わりますよ。もう洗い物してうん。あ、とりあえずストックなんで大丈夫です。違うよ。違うよ。え、なんで？音浜。もうあ、いいの。それでいいの。はい、お待たせしました。